皆さんこんにちは、福本です。今回も多肉について語っていきたいと思います。よろしくお付き合い願います。で、今日はですね、多肉植物の基本的な育て方についてお教えしたいと思います。今回ちょっと説明したいところが多くなってしまって、ちょっと詳しく知りたいという方はどうぞ会社のホームページの方の私の記事をご覧くださいませお願いいたします。じゃあ早速いきます。前回株を買ってくるところまでご説明しましたね。多肉植物を育てるにあたって皆様に知っておいていただきたいことがございます。それは種類によって成長期が違うということですね。多肉植物はですね、大きく分けて3つの生育タイプがあるんですね。1つ目は春や秋に成長期を迎える春秋型、2つ目は夏に成長期を迎える夏型、3つ目は冬に成長期を迎える冬型ですね。これらに分けられます。で、このタイプの違いによって季節の管理の方法が違ってくるので、しっかり把握していただきたいのが成長をうまく育てるポイントになります。詳しくは記事の方でご説明いたします。どのタイプにも共通して言えることなのですが、成長期にはたっぷり鉢の穴から水が滴り落ちるまで水やりをするということ と日当たりと風通しの良いところに置いてあげるという点ですね。日当たりと風通しが悪いと徒長してしまいますので、そのあたりしっかり管理してあげてくださいね。ただし夏の直射日光や室外機の風には当てないようにしていただきたいです。いくら多肉植物がお日様の光が好きといっても、真夏の直射日光は葉焼けの原因になりますの、からなりますので避けてあげてください。それと室外機の風ですけど、これは夏は熱風が、冬は極寒の風がちょっと吹いてしまうので、どちらも多肉にとっては枯れる原因になってしまうんですね。ですので室外機の風が当たるところには置かないようにします。また肥料のお話ですが、基本的には必要ないのです、ないんですね。もう十分育ってくれますので、紅葉もほどほどに成長させたい場合は、成長期に置く固形タイプのやつですね、ゆっくりなんか効く肥料だったら2ヶ月に1回置いてあげて、液体の肥料でしたら2週間に1回程度、5000倍から1万倍ぐらいの濃度のものを1回、2週間に1回ですね、与えてあげるといいと思います。で、コンパクトに紅葉を楽しみたいというか場合には、与えない方がキュッとしまった綺麗な、ね、株が育つと思うので、そちらの方で育てていただければと思います。と、水やりについてですが、あまり葉にかけずに株元ですね、土のところにかけてあげるようにしてください。ロゼット状といって、なんか葉がね、重なり合ってるバラのようになってる状態のことをロゼット状って言うんですけれども、そういうことになっているものは葉の中心部に水が溜まりやすくって、溜まった水で葉が焦げたり煮えちゃったりするんですね。また、なんか夏場の水やりは特に注意が必要で、暑い時間帯に水をやってしまうと、水が蒸発する時の温度で根や葉が煮えてしまいます。夏場の水やりのタイミングを間違えてしまうと、もう本当に1日で株がダメになってしまうっていうことが多々あるので、夏場の水やりの時間帯は朝ですね、早朝か、もしくは日が沈む夕方から夜ですね、その辺にしてあげてください。昼などの日中の水やりは本当に厳禁なので煮えちゃうので、そこだけは注意していただきたいです。もし水を切っていて株がぐったりとしてしまったら、日陰で涼しくって風通しが良いところに避難させてから水を与えて、なんかしばらく療養した方がいいと思います。逆に冬場の水やりは暖かくなる日中に行って、朝や夕方から夜などの冷え込む時間帯は根が冷えてしまうので、その時間帯は避けてあげるようにしてください。最後に温度のことをお話ししますね。置き場の温度は最低5度を下回らないようにします。鮮やかな紅葉を楽しみたいという場合は、寒さに当てることは大切なんですけれども、寒すぎると
あの葉や茎に蓄えている水分が凍ってしまいますので、あのたとえ一晩あの5度を下回ったところに置いただけでも十分に凍ってしまう可能性があるので、そういう場合は温室に入れてあげるか室内に入れてあげるようにするのがベストです。また凍った場合回復する見込みというのは残念ながらあの低いんですね。5度を下回る状態で水やりして放置した場合根も凍ってしまう場合があります。そうなったら株全体がね一気にあの枯れてしまうことも珍しくないので、冬場の温度には十分注意が必要ですね。まあ、この辺であの多肉植物の育て方というのは一口には言えないんですけれども、あの以上のことを踏まえていただければあの失敗は少なくなると思います。育てていくうちにここは違うなとか、うちの地域だとこうした方がいいなとか、まあ、気候の差がありますので、まあ、こういうことがあの感覚で分かってくるようになるので、あのご興味があればぜひ育てていけたらなと思います。この動画が気に入ったらチャンネル登録といいねお願いいたします。では今回はこの辺で失礼いたします。